はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。やっすーでございます。白血病、糖尿病生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。この動画でね、僕みたいに白血病がんになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、挨拶とね、献血のお願いするときはマスクを外すようにします。やっぱちょっと考えたんですけどね、やっぱね、人に物を頼むときにですよ、その顔隠してお願いしてたらな、ちょっとあがんのちゃうんかなって思いまして、まあちょっとね、その一瞬だけでもちょっとマスクを外して皆様にお願いするという形を今後ね、させていただきます。はい、ですね、まあ今日はまたその、メガネの話なんですけどね、まあその、2個前、この動画から数えて2個前の動画の投稿からね、そのメガネね、このメガネをね、新しくしたのをね、早速コメントをいただきましてですね、そうなんです、メガネを新調したんですよ。まあ今までかけてたその、黒縁メガネね、こっちなんで、これあるんですけども、これがね、まあ、視力はまだいけてたんですけど、まあ、5年ぐらい使ってたわけでして、まあ、見えにくくなってたわけじゃないんですけど、まあ、いけてたんですけども、その、レンズの傷とかがね、すごかったしね、まっすぐに曇るのでね、まあ、その、新しいのを実は欲しかったんですよ。まあ、でね、その、まあ、ずっと欲しかったっていうのもあったんですけども、しかし、その2018年3月からですね、入院してたので、白血病でね、入院してたので、その買いに行く暇がなかったんですよね。まあ、仕方ないんですけども、で、まあ、メガネ屋さんにね、行ったわけですよ、先日ね。で、それで、まあ、視力検査をして、ちょっと分かったことがあったんですけども、その、僕、左目のね、乱視がすごく進行してまして、それにすごくびっくりしましたね。まあ、これはね、まあ、左目に関して、思い当たる節がありまして、その一番最初にね、まあ、先ほどもお伝えしたように、2018年3月にね、入院してから抗がん剤をした時からですね、実は、左目がちょっとね、見えにくくなってまして、まあ、視力が下がってたってわけじゃなくって、その目の中でね、出血があったんですよ。目の中の出血ね。まあ、少しだけなんですけどね。まあ、その出血したところの傷口のね、血が固まって、ちょっとこう見え方にその、影響が出てましたね。こう、なんていうんですかね。こう、左目で見た時とか、まあ、両目で見た時もそうなんですけども、こう、ギザギザギザっていうような、その軸の歪みが見えてるかのような見え方やったからね、でも不思議な見え方やったので、まあ、ちょっとどこかね、神秘的やったんですよ、自分の中ではね。まあ、その白血病になって、抗がん剤したらこんなファンタジーなことが起こるんかとね、ちょっとしんどいながらも、テンション上がってしまいました。まあでもね、その、まあ、眼科で先ほどのね、原因のその、目の中のね、出血が原因やと聞いて、まあ、一瞬でね、現実に戻ってしまいましたけども、まあね、あの夢のままでね、楽しみたかったですね、ちょっとはね。まあ、そんなことがあったので、まあ、目が見えにくくなって乱視が進行していたんだと思っています。まあ、それでようやくね、約1年10ヶ月の我慢の末にですね、メガネを買いに行くことができました。まあ、この乱視の原因はね、その先ほども言いましたが、おそらくですが、まあ、抗がん剤の副作用だと思います。その、まあ、抗がん剤って言うたらね、それをするとですね、まあ、傷がつきやすくなるし、その細胞をね、殺してしまうわけですから、ちょっとあっただけでも、その、だって出血がしたりするんですよ。で、まあ、その出血をするとですね、血が止まりにくくなることも、まあ、あります。まあ、大体、その、体の中で起こる症状でよく聞くのがね、まあ、血尿と血便とかね、あと、鼻血ですね。結構、吐血とかもね、ある方はいているんでしょうけど、僕の場合はそんなもなく、血便も血尿もね、鼻血はなくって、目の中だけでしたね。まあ、そのね、抗がん剤されてる、その今現在ねされてるアナウンサーのその葛西さんとかね、その他の患者さんとかもね、まあ、こういったことが起こるかもしれませんので、まあ、ちょこっとこう小耳に挟む感じでね、覚えておいてください。
で、ほんでね、その目の GVHD に関してはですね、まあ、以前からもお伝えしている通りですね、その乾燥と視床角膜炎になってます。まあ、今はその乾燥とね、視床角膜炎で一時的に見えにくいことはありますけど、その視力 の、 その数字的な 1.5 とか 1.0 とかあるじゃないですか。そんなんはあの眼鏡をかけた状態では、まあ、5年前からは変わってないみたいです。そのメガネ屋さんに行った時に僕のそのデータを、過去のデータをね、あの結構保存してくれてるみたいで、安田さんこれこの前このメガネ作ったの5年前ですねって言われて、あ、そんな個人情報って残しておいてくれてんねやってね、ちょっとね感心しましたけどもね。まあそれを置いといて、まあその視力が変わってないのは5年前から変わってないかったそうです。まあ、ただその乱視がね進行しているということで、この新しいメガネはね乱視を強化しています。あ、こっちの目ね強化してます。それでね、その2個前、この動画から2個前の動画からね、この座る位置がずれてるんですよ。実は自分ではこうまっすぐ座ってる、この画面上にまっすぐ座ってるつもりでも、このね画面見ながらですよ、撮影中はね画面見ながらちゃんと撮影してるん で、 でそれで座ってるはずなんですけども、編集してて初めて気づきましたね。そのどっちなのかな、向かって、画面見て向かって、僕が画面、普通の YouTube の動画見て、向かってちょっと右にずれてるから、こっちにずれてるのが、こう極端に言うとこういう感じでずれてるんですよね。ここまでずれてないですけど、でもこれ今自分ではこうまっすぐ座ってるつもりなんですけども、ちょっとなんかペッてずれてて、自分の体じゃない、ところに真ん中に文字が来てないやんみたいな感じの、変な感じの動画になってたんですけど、まあでも撮り直すのも時間ないしなと思ってそのまま進めてるんですけども、まあちょっとね、おかしいなと思ったんですけども、まあこれはね、そのメガネ屋さんに言われたことなんですけども、まあ今はまだその乱視を矯正してるというか、そんな感じに無理やり見えやすくしてる状態なので、まあ慣れるのに、まあ1週間、2週間ぐらいはかかるみたいなんですよ。まあでもね、これが GVH じゃなくて、まあ良かったです。まあええことはないんですけども、視力は低下してるわけじゃないんで、まあ、数字的にね、1.5 とか 1.2 とかっていうのは、まあ、低下してるわけじゃないんで、まあ、今はその目の見え方としては、では、その目の中の血行もないですし、この時空の歪みっていうのもね、まあ、見えてませんのでね、まあ、なのでね、まあそのうちちゃんと真ん中に座れるようになると思います。まあね、自分の仕事として、その、美容師なんで、例えばね、右の髪の毛と左の髪の毛のバランスを取るときにですよ、もしこう今の状態でカットしたら絶対に歪むんですよ。これ分かっていることなんです。右と左の差があったらやっぱアンバランスなんで、かっこ悪いし下手くそと思われるんで、その時はあの、まあ、慣れ親しんでるこのメガネこっちね、見えんことないんですけど、 かけたらええかなと思ってるんですけどね。今傷がいっぱいついてるんでね、まあでもその時はこうあの、まあ、新しく乱視をちょっと弱めたメガネも作ろうかなと思ってるんですけど、まあ今はまだね職場に復帰できないので、少しでも見えやすくするためにこういう矯正するようなメガネをかけて、まあゆくゆくはこれで慣れていけばなと思ってます。まあそれまでね辛抱します。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思われましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。